好きなサイズでできる仕切り付きポーチの作り方です。このように仕切りがついているので、メイク用品などもまとめて入れることができます。内側の底は横も縦もぴったりとついています。こちらの2つは20センチファスナーを使ったもので、これは12センチファスナーです。今回は作りやすい20センチファスナーを使ったものを紹介します。こちらの12センチファスナーの材料も最後に紹介します。出来上がりサイズは横が17センチ、縦が12センチ、まちが6センチです。好きなサイズで作る時の計算式も最後に紹介します。材料はこちらです。表2枚と裏2枚。仕切り用の布と20センチファスナー。全長は23センチのものです。4×6 センチのタブとゴムです。ゴムは後で14センチ分切って使います。まず仕切りを作ります。表裏があるときは表を内側にして半分に折ります。そこに 1.5×1.5 センチの四角を描きます。これはどのようなサイズでも同じです。線の上を縫います。縫い目の外側 5mm を切ります。測らなくてもだいたい 5mm くらいで良いです。角に向かって切り目も入れます。反対側も同じように切ります。表に返します。アイロンで表側に出しておきます。上にも軽くアイロンを当てて、上端から 1.5 センチのところを横に縫います。上にゴムを通します。ゴムの端から14センチのところに待ち針でこのように印をつけます。ゴム通しで通します。端が5ミリぐらい出るようにして一度待ち針で留めます。反対側も少し引いてちょうど印のところが端に来るようにして待ち針で留めておきます。端から 1.5 センチを縦に縫います。長い分はカットします。裏布と表布を重ねてカットします。布に方向があるときはこのように方向通りに置いて下を 3×3 センチカットします。
これは以前作った町定規です。このように 3×3 センチ全部切り取りました。裏布に仕切りをつけます。まず横から縫います。仕切りの底とこの上の線を合わせて5ミリくらいの縫い代で縫います。反対側も横の線と下を切った上の線に合わせてこちらも同じようにつけます。こんな感じでついています。次に下の真ん中につけます。両方同じぐらい開くようにしてそこに縫い付けます。ファスナーの端に端布をつけます。端を1センチ折って今折った方を下にして左側に置きます。ファスナーは裏向きにして合わせます。ちょうど上下の真ん中ぐらいに来るようにしてクリップで留めます。端から1センチぐらいを縫います。表に返して一度開きます。そこから折ったままで上端を揃えます。反対向けてファスナーの横を縦に縫います。縫い代が5ミリくらいになるようにカットします。表に返してかぶせます。大体返したらあとは角出しなどできれいに出します。表から端を縫います。表布の上端に印をつけます。端から5センチです。この長さは町の半分足す2センチになります。今回は6センチの町なので3足す2で端から5センチです。ファスナーの留め具のところを印に合わせて端の印を写します。下にも書きます。広げて印とファスナーの留め具を合わせて留めます。留め具のところから印までファスナーの端を縫います。
スナーの端を3センチぐらい下に下ろしてクリップで留めます。裏布を合わせます。ポケットのついた方でも良いですが、ない方からつけます。ファスナーの端は折り上げたいので、折って一度クリップで留めます。重ねて留め替えます。裏返して今縫った縫い目の下を縫います。だいたい端から7ミリくらいのところを端まで縫います。端は折り上げた状態で押さえて縫います。開くとこんな感じです。もう一枚も同じように端から5センチに印をつけます。ファスナーは少し締めて表布と合うように合わせます。どうしてここを締めてからするかというと、開けたままだとファスナーがねじれてついてしまうことがあるので、一度真ん中まで締めてから合わせてから開けます。端の印と留め具の印を合わせます。ファスナーの端を同じように留め具まで縫います。こちらもファスナーの端は折り上げて留めます。端も3センチぐらい下げてクリップで留めます。仕切りが内側になるようにして合わせます。このようにゴムがついてて合わせにくくなっていますが、軽く3つぐらい留めて合わせておきます。このファスナーの押さえたところも留め替えます。さっきと同じように縫い目の下を端まで縫います。布端からは7ミリくらいのところです。折り上げたところは手で押さえて端がこのようにずれてしまっているので広げて表同士裏同士が合うように合わせます。ファスナーは縫わないように内側に入れておきます。縫い代は表側に倒して合わせます。全部留めてしまうとこの仕切りがあって縫いにくいので片方ずつ縫っていきます。1センチの縫い代で縫います。
反対側も同じように合わせて1センチの縫い代で縫います。仕切りに引っ張られているのでまっすぐにして合わせます。端は少し縫いにくいですが、左側に流しておいて合わせて縫います。反対側も生地を伸ばして表側に縫い代を倒して縫います。裏布の底に7センチの返し口を作ります。真ん中あたりに7センチ印をつけて1センチの縫い代で返し口を開けて縫います。伸ばして端を合わせて縫います。表布の底も端まで縫います。縫い代を開いてアイロンを当てます。まちを合わせて縫います。真ん中が合うようにして合わせてクリップで留めます。裏側も同じように真ん中を合わせて留めます。1センチの縫い代で縫います。返し口から表に返します。ファスナーが開いていないときは手で開けてから表に返します。返し口から手を入れて表の角をきれいに出します。この横の表と裏の切り替えのところの縫い代は開いて折って留めておきます。反対側もファスナーをきれいに開いて縫い代は開いて留めます。返し口のところを縫い留めます。ちょっとこのようにこの状態ではまちがきれいに出ていないようですが大丈夫です。内側に入れるときれいな仕切りになります。返し口を縫い閉じます。ミシンで閉じてもいいですし、きれいに仕上げたいときは手で縫い閉じることがおすすめです。
このように縫い閉じました。裏布を中に入れます。入れるとこのように2つの部屋になっています。角をしっかりと合わせます。ファスナーを引き出すようにして、金属ファスナーの時はそのままアイロンを当てます。金属じゃない時は当て布をしてアイロンを当てます。ファスナーが熱くなっているので注意して反対側も当てます。上端を一周縫います。ファスナーの端を縫わないように右側によけて縫います。縦のラインを縫います。裏布の底と表布の底がきれいに合うようにしてクリップで留めます。端を縫います。端を縫うときは細すぎても裏布が外れてしまう時があるので5ミリぐらいの縫い代で縫います。縦に4箇所同じように縫いました。これで出来上がりです。好きなサイズで作る時の計算式はこちらです。布のサイズが横は出来上がりの横足すまち足す2センチ、縦は出来上がりの縦足すまちの半分足す2センチ、仕切りの横は出来上がりの横足す2センチ、縦は出来上がりの縦 ×2 センチです。ゴムの長さは出来上がりの横 ×0.8。小数点は繰り上げます。他のサイズで作る時の目安を表にしました。